かっこいいんですよね。マジで、なんか、一気にやってで、テレビアニメ、テレビ系の浮いてるゲームだったこれ誰なんだろう。めちゃめちゃだって、こうやって触ると、めちゃめちゃこっちを感じるんだけど、指先に。点字みたいな感じでさ、指先にめちゃめちゃ土を感じます。